腰にきますよ、こんなのばっかりやってたら。腰にくる。平場は転がせばいいから何でもないけど、屋根はもっとビニールだとこれ降りてきちゃうんだよな、斜めにな。ああ、滑りやすいんだ。よっこい。それ、少し長め。これでこう降りてきた。はい、わかりました。まだ向こう終わんないの？終わんない。こっち早く終わっちゃまずいの。まずい。終わっちゃうよ。終わっちゃうよ。